名古屋からすごい近いんですよね。彦根に、まあ、準備でロケハンから行く時もやっぱ名古屋で降りて、あ、なるほど、乗り換えて名古屋で、前原、うん、ね、岐阜羽島でずっと止まってるんですよね、新幹線から長いことでもう30分ぐらいで行けちゃうから、すごい名古屋から近くて、そうですね、で滋賀には特にそんな俳優さんがね、うん、そんないるわけじゃないんで、うん、でも名古屋には結構、ね、活躍されているタレントさん、俳優さんいっぱいいらっしゃるし、ね、名古屋の地元の局で、ね、活動されている方たちもいっぱい名古屋は盛んなん で、うん、はい、で名古屋で、役者を募集してキャストオーディションをやりましたよ、1回、ね、でも、それで何人か結構セリフが多い役で、まあ、俳優さん本業でやってる名古屋の人たち何人か出てますよ、だから今回、名古屋の人たちが見るとあれ出てるっていう人たちがいますよね、多分ね、原作小説は40代、46歳の女性と26歳の女性と18歳の女性の3人の群像劇なんですよ。で、まあ、映画は36歳の女性が主人公のお話で、そういう意味ではちょっと全然違う話になってます。で、ただその原作を読んで、まあ、ちょうどコロナの最中に読んだんですけれども、すごくその見えない偏見みたいな、 無意識な偏見ですかね、色眼鏡で人を見ることについてテーマで描かれている小説だと思って、でそれがすごくしっくりきたっていうか、これはすごく今映画にするべきだなって思ったっていうのは、やっぱり僕自身もコロナを経験して、人との人と他人との距離感みたいなのが意識がすごく変わったんですよね、コロナで。コロナ以前と比べると、でたくさんの、まあ、皆さんもそうだと思うんですけども、その自分と知らない、例えば電車で知らない人と隣になりましたって言った時に、結構コロナの時隣の人に対してちょっと無意識にフィルターで見てしまったりとかっていうのってなんとなく経験があると思うんですよ。でそれはまあ、コロナ前から他人をちょっと色眼鏡で見ちゃったりっていうことは、まあ、あったことだとは思うんですけど、まあ、コロナでよりそういう、ね、経験をたくさんの人がするようになって、なんか距離感が変わってきたっていうのをすごく感じていたんで、このなんか例えば、黒人に対する差別だとかそういうことではなくて、なんか違和感を感じてしまったり、色眼鏡で見ちゃうってことってどうなんだろうな、それって本当は良くないことだよなって思いながら、そういったことをテーマに映画が作れたらすごく今、大切なことが伝えられる映画になるんじゃないのかなって考えたのが最初です。で、なんかまあそのテーマに照らし合わせて、特に女性の30代中盤ってすごく色眼鏡に見られたり、周りから偏見の目で見られる経験がすごくたくさんあると思うんですよ。でそれって女性が30代中盤になると、まあ親世代からいろいろ言われたりだとか、あと仕事のことをどうするかとか、やっぱり出産、子供のことをどうするかっていうのにもう直面するじゃないですか、すごく。そういう中でなんか自分で本当は考えて決めたいんだけれども、周りからは結構いろいろ言われて、すごくその揺らいじゃう経験を、やっぱり苦しい思いを30代中盤になるとされると思うんですよね。だからそういう意味で、そういう30代の中盤の女性を主人公にするとすごくポピュラリティもあるし、ドラマとしては響いてくんじゃないのかなって考えて、まあ、映画用には30代中盤の上野樹里さんに演じてもらう役を作って
脚本を作ってたっていうことなんですけどね。なんだろう、もっと長い脚本作業が長い7年かかってるやつもあるんであれなんですけど、あの今回2年かかりましたね。あのやっぱりそのなんだろう、僕の中では見えない偏見、無意識の偏見がテーマで、そこはブレなかったんですけれども、やっぱりその入り口がちょっと SF チックじゃないですか、惑星難民 X が日本に来ましたっていう。だからまあ参加してくれる、この作品面白いねって言ってくれるプロデューサーの方が何人もいて、でそれぞれやっぱりもっとラブストーリーを増やしてみたらどうかなとかね、もっとより SF チックにしたらどうかなとか、なんかそれぞれ、バランスがなかなかいろんな要素がある映画なんで、で比重をねよりラブストーリーにした方がいいんじゃないのかって意見とかも出て、なんだろう、僕なりにそういうバージョンも書いてみたり、実は試行錯誤して、でこういう中でやっぱり最終的にはこういうバランスの作品が、一番フィットするんじゃないのかなっていうのを、まあ、見つけ出す作業が試しにいろんなバージョン書いてみたんで、結構その試行錯誤は時間がかかったっていうのは大変でしたね、でもその入り口は SF 的なんですけれども、やっぱりその林くん演じる笹と上野さん演じる涼子の2人の日常の話をすごく僕は描きたかったんで、そんなに実は入り口、まあね、難民 X って言われると SF かなと思うけど、実は SF ではなくて現実の日常の自分たちと何にも変わらない、まあ、本当にそんなに裕福ではない、厳しい中で、働いている女性と、やっぱり会社では上からいろいろ言われてすごく苦しんでいる30歳の若手の男性の、やっぱ等身大の、悩みっていうか苦しみだり、まあ、ささやかな喜びだったりっていうのを一番大切に描いていきたいなっていう。だからあんまりその入り口がそうなんだけど、そっちに SF チックの方ではなくて、もっと日常の、方向を大切に僕は撮ってったのは ありますよね。でただその音楽とか、ね、音に関してはちょっとそういうその追ってるのは日常のね、何も変哲もない会社員だったり、ねそのまあ、契約社員ですけども、契約社員という、まあ、青年だったりアルバイトをやってる女性なんだけれども、絶えずそういう惑星難民 X って存在が見えないけどあるんだよねっていうのを伝えるために、まあ何だろう、映画的なカットとして、まあ要所要所で、これ一見すると普通の話がずっと進んでるけれども、惑星難民はどうなったのかなみたいないうふうにならないように、ほらこれは実は惑星難民がいる設定の世界の中ですよっていうのを要所要所で伝えるために、そういう、まあ、カットだったりそういう音楽をこううまくバランスよく、僕としてはちょっとハイパイしてったっていう、そのバランスの取り方が実際に、まあ、編集作業で作る際に、結構難しかったっていうか、ね、どうしてもやっぱ2人のお芝居が素晴らしくて、そっちが一番僕はポイントにはなってるんですけれども、でもこういうちょっと特別な状況になってしまって、皆さんどうしますかっていう話で、それはその普通に皆さんも惑星難民 X が日本に来ちゃったっていうのって特別な話だよねってみんな思うと思うんですけど、でもコロナの時だって未知の病気がみんな、え、そんなのあるのっていう、でも実際にはそういうことが起こっちゃって、みんなそれに対応していくしかなくなっちゃったわけじゃないですか。本当にでもそんなの最初そんなのあるのっていうところから意識としては変わってきたわけで、何が起こるかわからないのが世の中だと思うんで、で実際にそういう
ね、違う惑星から難民が来た時に皆さんならどういうふうにしますか、どう考えますかっていうのがこの臨時 X の、まあ、一つのポイント、面白いポイントなんじゃないのかなと思ってます。普通っていうことを、普通ってなんだろうってみんなに考えてもらいたいなって実はすごく思いながら、その普通にまつわる話を書いてったんですよ。で、なんだろう、日常の中でその普通はこうじゃんとかって、普通はこうするよねとかって会話でいっぱい出てきますよね。でも誰も普通っていうのを鵜呑みにしちゃうだけで、普通は何なのかってことを考えるケースってなんかあんまりない気がするんですよ、自分の若い頃からも含めて。いや、でそれこそ友達とか上の世代の人たちから普通はこうだろうとかって言われちゃって、普通はこうだからこうしなさいっていう文化がすごく日本にはあるような気がして、でもその普通ってなんか勝手に決められたものだし、その普通に関しては疑ってみても本当はいいはずですよね。で、自分はこれは私にとっての普通ではない、自分にとっての普通、自然体って言葉に今度変えるとっていうのはまた別にある気がするんですよ。でも日本ってなんかちょっと言葉があれですけど、なんか政府が決めた普通があってみたいな、ね、社会が決めた普通で、普通の枠に入らない人はちょっとおかしい人、まさにフィルターかけて見られちゃったり偏見で見られちゃうっていう気がすごくしていて、だからなんかでも周りの普通じゃなくて自分の普通を、ね、まさにその多様性が言われる割には普通って言葉をもう少し、自分の普通はこれだから、自然体はこれだからってことを大切にね、でもする時代にどんどんなってきてますよね、ちょっとずつね。だから特にその20代30代の人っていうのは、その周りとか上から今まで普通こうなんだからっていうことに対して、別にそれをそのまま従う、あ、それはそれとして自分は自分だったらどうなのかなっていうふうに立ち止まって考えるように本当はなってくれたらいいなってすごく思いながら、そのまあだからメインのテーマとつながってるけどちょっとね、枝葉になってるサブテーマだったんですけど、でもやっぱり普通ってキーワードにちょっと引っかかってもらいたいなって僕は思って、で見終わって、なんか普通ってなんだろうなって少なからず感じてもらえるだけでも映画を作った甲斐があるよなって思って、この言葉を選んでました。